お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイドやっていくんですけど、今日はですねこちらゴレクロやっていきたいと思います。マジ今ゴレクロ強すぎてもうパーティーしてますね。本当にマジで多いです。まあ、今シーズンもしかしたら9000が出るかどうかっていうラインなんですけど、多分8000とかにマジ今までゴレ使ったことない人とかでもゴレクロ、まあ、このゴレクロ使えばマジいけると思うんですよ。マジ誰でも8000いける可能性がある最強デッキなので、ちょっと皆さんに使っていただきたいと思い、まあ、今日はちょっとレクチャーしていきたいと思いますね、ゴレクロ。あのね、マジ、僕の最多7000なんですよ、とかっていう人でもいけます。マジ、ポテンシャルありすぎて、ゴレクロ。マジ強いんですよ。本当に。多分誰でも8000いけちゃうぐらい強いから。で、これは、でラバ出して、本当はね、ゴレダクネを組みたいんですよ。ラバに対してのゴレダクネが強いんですけど、まあ、ないので、ここはちょっとね、我慢。他で回して、おー、スキー型の高回転ラバですね。でも、三角を使ったら、このコウモリ無双なのと、相手がね、あれかな？あ、これメガゴにザッピー当てたいですね。メガゴからやっていきます。ラバヤナアメディガーとかだと思うので、で、こういうのもね、許容です。これダメージ痛いじゃないですか。痛いんすけど、もう痛くないんですよね。もうすべてはエリアドなんですよ。ここでダメージ受けても、すべてはエリアドで返してきます。さあ、ここですね。ダメージ受ける。いや、普通だったらもう痛い痛いよ。痛い痛いなんですけど、サンガゴが来る。いや、これ美味しい。いや、ボンバもないです。オッケーオッケー。これはね、もうプリンスが刺さります。これは、まあ、たまたまゴレ出せなかったので、こういう感じになっちゃったんですけど、まあ、パッパゴレダクネクローンしちゃえば、ぶつけたは一本折れると思います。さあ、こっからですね。まあ、えぐいっすよ。で、相手はラバルなので、まあ、ザッピーとかコウモリとか、対空できるだけ多めに出していきたいですね。いきます。でもこれマジ最強です。いやー、これを初っ端できると、マジチート級ですね。マジ化け物強くなります。さあ、初手ゴレダクネ組んで、相手、ヤナメ使ったっけな、覚えてなかったな。これ、コウモリ出してからクローンするか。よいしょ。で、パーティーしてもらって、あとはもう祈ります。いや、僕だって出すカードないんで、これで祈ってたら、もう祈ってるだけで相手のこのラバルを守っちゃうっていう。あ、これ、ヤナメいらんかったかな。で、一応相手のヤナメも警戒して、これヤナメがね、絶対来るので、よいしょ。使ったらこうユニット追加してあげてね。コウモリもね、相手がヤナアメ使ったのでグッドゲームっていう、本当にゴレダクネでクローンするだけで勝てるんですよ。しかもこれ今トロ77とかで、このグラビティって人もラバルで有名な方なんですけど、もう PS とかもまあ多少あるかもしれないですけど、もう余裕で覆せると思います。さあ来た。いやマジでね、ゴレクロにトロ200ぐらい沼らされたんでね、ちょっと今日僕やり返すぞってことで、サスケってことは、高回転ゴブドリ、クロスホグ、あ、ホグか。ロケホ、多分ホグかな。結構珍しいですね。クエイクホグはそんないない。いや、違うな。でも合ってるか。普通にクエイクホグかな。ロイジャイの可能性もありますね。なんかこのエリババがあるロイジャイもいたんですけど、ちょっと一瞬我慢しようかな。相手のロケット投手にやっぱコウモリ合うサイクルにしたいですよね、僕は。さあ、ドリルでしたね。ゴブドリなら、もうほんとゴレ組んで、ダクネ組んで、ロケット投手にヤナアメ。あとはクローン炸裂。GG。来ました。で、これロケホ型のゴブドリって今いないんですけど、多分ゴレに負けたんじゃないかなっていう。ゴレからラバに負けて、まあ、ロケホにしたんじゃないかなっていう読みはできそうですが、さあ、これ逆サイ来たらもうボンバーだけで受けてね。あのロケット投手はね、もう何のユニットでもいいから、ヤナアメ以外で処理できると、2周目のロケ砲にね、そう、ヤナアメとかを使えるので熱いんですけど、まあここは、イリア。あのテスラが出てくるぐらいのタイミングでヤナアメ打つと、あのテスラにもね、ダメージ与えるので、さあこれはボンバーを置いてあげて、クローンしたいね。もうこれ多分クローンするだけで、結構相手きついんですよ。あー、クエイクに当たっちゃった。いて、あれ？あ、トルネー。でも、今トルネー使ったってことは、まあ、1コス系しかね、相手出せませんから、コウモリ追加してあげて、これでね、ターゲットがゴレに行って、グッドゲームですね。いや、マジで、これなんですよ、本当に。しかも、このアイバンって人も、結構有名な人だと思うんですよね。
マジで皆さんが世界一のプレイヤーに勝つにはってなった時にゴレクロ使えばマジで勝てる可能性あると思うので、本当に使った方がいいですよ。でさ、ここでもうボンバー出してしまえばこれだけで守れる。いや、ボンバー次の修正で絶対下方してほしいな。これボンバー下方しないとえぐいっすよ。この環境を作ってるのはね、結構ボンバーのせいもあると思うんですよね、僕の中で。でまあクローンしちゃうか、してから考えます。でコウモリだけだと多分攻めトリネ、いや防衛トリネを使うのか、どっちだ。さあ防衛でトリネ使うとさあダメージが入りませんね。でクエイクでね、アイテム削っていきます。さあ残り20秒なので守ろうかなと思います。ガンイモでなんなら攻めれそうだったらね、最後端前にゴレとか出してあげて。でこういうのももうこれでいいんですよ。これでここで矢の雨のゴレドーン、最後にクローンで、まあこれはねもう絶対止まんなかったですね、まあ、グッドゲームというわけで、あーまあ勝っちゃうんすよね、なんか知らんけど。さあ来た、よろしく。いやーこの人はねよく当たるな。ゴレかドリルか、なんか流行りのデッキのイメージがあるな。流行りのデッキのイメージがある。いやクロスでしたねいやクロスも本当それぐらい流行ってる。すげえんだよなクロスでやるのはマジで。さあまあでもこれもう初手ゴレっていうかもうゴレ展開したいですね。ゴレ展開して、でもダクネがね回ってないんですよね。たまたまダクネが回ってないので、ちょっとプリンスぐらい抑えてね。このプリンスボンバーの形って地味にうざいと思うんですよ。地味にうざいはずなんですけど、いやーもういっか、ゴレいきます。ゴレしてダクネして、やっぱあの変に考えてもね良くないので、ゴレクロはねもう考えないでください。考えたら負けだと思ってね。はい、組みます。でこれ守ろうかな、悩むな。ザッピーで一応守れるから、ね、相手こっちにファイボ使うのかどうかみたいな、こっちに使いたいけど使ったらみたいなね。であのアーチャー、うわーこれエレスピなの相手めっちゃいいっすね。これ公営のコウモリ普通さアイスピ系だったらさ溶かすの大変じゃないですか。エレスピっていうのがね、まあ、ちょうどきちい。これファイボ来るかな、まあ、ファイボ使わせるっていう意味でもね、まあまあまあそこそこのダメージ入りましたね。いやいいが、あーエスピじゃなくてエレスピなのマジで世界変わるっすね。コウモリがやっぱ結構ぶっ刺さるので、このゴレダクネのコウモリ、クローンのコウモリ、やっぱコウモリが強いんですけど、やっぱエレスピで世界変わっちゃうっすよね。さあどうしようかな、ダクネから入ったらいいかな。相手ファイボ使った後だし、ファイボ使った後だよね、ザッピ。さあウッド延命してくる、あすげえ延命してくんな。よいしょ、まあ、一旦耐えよう、一旦耐えて、まあダメージ受けてるわけではないので、さあゴレ受けでいいな。さすがにこれはゴレ受けっすね。 OKOK、 流れは悪くないけどめっちゃいいかって言われると、うんそうでもないな。あのテスラに攻撃されるの嫌だしな、やなましいな。やべ、アーチャーにスカってる。いやでも、いやでもいいんじゃない、押し込めるぞ。押し込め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 。さあコウモリ追加、エレスピ使った後なんでね結構いいはずだが、いや思ったよりテスラが強い。さあこれを繰り返します。これを繰り返した時にどっちが先にくたばるかっていう話ですよね。いやこのボンバー読みのなんかね来たらえぐいけど、さすがにアーチャーにはやなむってきたよな。さあクローンぽい、クローンとりあえずしとけっていう。いやでかい、いやでかいけど逆にみたいな。いやーちょっとしょしょったっすね僕。これ間に合ってくれ、これオッケーオッケー。いやこれゴレが間に合うのでかいっすねでこうなった時にタイブレイカーで負けちゃうのかな、もしかしたら。それだけは避けたいっすね。なので最後なんかいい感じに、お、それは世界が変わるんじゃないのか、変わんねえかな。いやクローンしたい、クローンしたい、もうユニットぶっぱのクローン。いやこれだ、うわ溶けた LSP。 あーじじ、これは絶対守れねえやろって思うけど、ファイボで、ファイボで綺麗に守れちゃうんだな。いやファイボのエイムがマジでプロ。
さ、ゴレ展開でダクネ、お待って、めそのパターン、そのパターン新しくね、ナイト来る、ナイト来るよね、やばいやばい、待ってマジでやばいやばい、新しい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 、いや耐えたのでか、いやでかこれ耐えてなかったら終わってたっすね、あぶねー。いやでも相手のワンチャンの掴み方もちょっと怖かったっすけど、まあさすがにフルタワーあれば耐えれるよねっていう、いやナイス、さあよろしく。あーこの人はあれだ、俺と同じデッキ使ってるタイプの人だったから、あのドリルのポイズン型ですね、そう使ってるから結構厄介ですね、ドリルのポイズンです。まあだからポイズンをもしかしてファイボにしててくれたりしたらラッキーですけど、まあ、ポイズンだからこそ、あの逆にボンバーとかはねすぐ処理できないっていう相手の弱点もまああるっちゃある。いやほんとはこれダクネからねマジで、あのここでゴレ受けてきたらバカ良かったんですけど、たまたまないので、いや逆に良妻受けれて、さあ多分ポイズンですね、多分ね。さあゴレ展開したいけど、まあこの後しようかな。さあボンバーで受けてくる、いやこのボンバーも後ですからね。で問題はここで攻められた時にどうするかっていう、まあ U の単体なら強ですね。あーいやこれウォールブレーカーも強ですね、ウォールブレーカー守ったらダメだ。まあ許容っていう表現してますけど、まあ無視っすねいやーポイズンなのか、これダクネいらない説ある、いやダクネ絶対強いもんな、つけるだけで、で相手はもうドリルとかでね。さあ耐えたいけど、あのコウモリが悪さしてる、これポイズンしたところで多分プリンスがね倒ってくれるんじゃねえかな。オッケー、いやいいですね、もう全無視したことによってフィーバーが来た、で1本取った後にちょっとプレッシャーかけると、これでね意外とキングとか思ったよりも削ったりするので、なんかこの適当な真ん中ユニット出しも強かったりしますね。 OK2000 まで崩れた、しかもユーノがこれ無視できる圏内に入ったので、あーついね、いや多分ポイ入ってないのかな、いや入ってそうな顔してるんだけどな。さあちょっとだけ高めのゴーレム端前ユニット受けたいっていう、これ相手もしかしたらキング行こうとしてる、いやさすがに来ない、いや来ますね。さあキング食おうとしてました、いやこれは後から矢の飴を打った方がいいのか、いやえ待って、俺のあれがいない、あの子が消えちゃってる、ちょっと待ってやばいやばい、めっちゃ受ける、めっちゃダメージ受ける、めっちゃダメージ受ける、マジやばいやばい、待って耐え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 たら俺の勝ち、えクロンだけして、いやあぶねー、なんかねドリルめっちゃ破けるからですね、やっぱゴーストインの火力が高いというかね、思ったよりキング削られたのでワンチャン持ってかれそうでしたね。いやコウモリパーティーしてる、すごい。さあよろしく、26使いかな、あれジャイかな、なんかそういうデッキの人な気がする、この人ソッパー、あードリルっぽいね、ガホグのハイスピか、あれ、いやドリルでした全然。さあこれはやー打っちゃっていいかな、いやまあドリルは基本的に神配性ですね、基本的に、あドリルにはどう頑張っても負けない気がしてる。さあこれザッピーでファイボ飛んできたりしたらやだな、まあでもファイボだったらファイボだったで、まあダクネとかねコウモリが無双するから、よいしょ、で次の相手のドリルにはボンバーで耐えれるよっていう。で、ここにファイボとか飛んできたら、まあ嫌ですよね。非常に。嫌でしたね。嫌飛んできたら嫌なんすけど、まあ無視ですね。結果無視ですね。無視して、もうこのゴール展開、これが正解ですね。で、クローンします。で、グッドゲームです。祈ります。で、ボンバーにワンチャン矢を打ってもいいけど、どうだろうな、これ。ちゃっちゃクローンするのが正解かな。一旦クローンしてから考えるか、クローンしてから、いやファイスピうわファイボうわファイボやな、目はちょっとガンメタじゃないですか、いやこれは話が違いますねマジでこれ話が違う、うん
ファイボだけとか、ヤナアメだけとか、まあ、最近そうやってスペル編成が多いんですけど、ファイボーヤナアメっていうね。これはね、もうロイジェに勝てない組み合わせですよ。ファイボーヤナアメは。ロイジェ捨ててますね。さあ、ダークプリから、まあ、逆に今ファイボーヤナアメ使ったから、後ろの僕のボンバーとかユニットが最強っていうのはある。さあ、これちょっとね。さすがに守ろう。さすがに守ってからの、いや、プリンス、そんな行かれちゃうか、君。勇敢じゃなかったっけ、君。どうしようかな。なんか、ダクネさ、後ろから裂いてもさ、ファイブ受けるってなったら悩むんですよね。お、なんか、俺んとこに来てくれたな。これ、どうしようかな。ファイブ飛んできそう。いやー、ボンバーいらんかった、絶対。いやー、これ、絶対いらんかったな。ファイブ選べてきれいに行かれんな、おい。いやでもここでファイブ使ったってことは、うちのこの子、君はどうするのっていう話よ。行ってこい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 。でボンバー、いや強すぎファイブはダメよ、やばいって。一個も突破できんやっけ。いやでもいけるぞこれ。ファイブはダメ、強敵だな。まあ捨てるだけでね、本当クララってこう変わるから大事っすよね。思い知らされますよね。スペル1枚あるかどうかでだって相性が変わっちゃうって。さあファイスピも、いやー俺のヤナメがちょっと遅いな。いやー我慢我慢、いやー我慢ですね。粘れば絶対チャンスあるから。でヤナメこれ言っても矢で解けるんで、ザザ、いや5レーでよかったかもな、もしかしたら。最強ザッピー、ヤナメ使ってほしいな。コウモリ、いやドリル防衛、いやなんかワンチャンでもありそうなんだけどな。雰囲気ね、粘ってるよ、一生粘って。まあ、このダクネにはファイブ来るかな。あ、待って、いや入んないよな。オッケーオッケー。いや、これある、マジであるマジである。マジであります。あえてこれスペル回んのかな。あ、回るっすね、これ。さて、待って、回さないで。回らなかったら勝ちとか思ってたんすけど。ゴリゴリ回ったっすね。まあ、これくらいはこれぐらいかな。これ、ね、ファイブやな系がきついぐらいで、まあ、ぶっちゃけそれが多分本当に全部勝てる。で、もし相手にウィザードとか、まあ、ネクロとかがいるなら、この逆サイプリンスコウモリですね。まあ、ゴレダクネを組んでの逆サイプリンスコウモリであったり、あとは、まあ、ウィザードとかで範囲攻撃でやれるなら、ゴレの後ろにダクネをつけないですね。ゴレプリンス、ボンバー。とかで攻める。で、ダクネを、あとはゴレの後ろすぐになんか出さないっていうか、位置を開けといてあげるのも大事ですね。ゴレとダクネの距離を開けるんですよ。これ結構大事で、これはまあ、ボンバー強要します。そう、ゴレダクネがひっついてるから、ウィザードの範囲とかでやられるわけで、その距離があれば、別にそこが一緒にやられたりはしないんですよね。よいしょ。ゴレダクネの距離感っていうのも意外とこう対戦相手によっては大事かなっていう。さあこれアーチャーさよなら。いやこれクローンしてえな。いやタギが、いやタギそっち行ったか。まあまだこれクローンしてファイブ、あ落ちましたね。おいあいつ間の高めテスラもちょっと上手かったですけどね。逆に高めテスラしたことによってこのゴレがね解けなかったですね。いや、えぐい。このキングを2000まで持っていくっていうのがね。いや、2000どころじゃねえな。いや、持っていきすぎだな。でかすぎん、これ。さあ、相手はもうね、守りたいっていうね、意思が出てます。だって僕、この後、キングタワーとこれを、1590までですね、削られなかったら勝ちなので、キングタワーとプリンセスタワーか。よいしょ。あれちょっとやりたいな。後出しで相手のねユニットに対して毎回処理処理処理していけば、まあ理論上負けないよねって。
で、ここにね、その相手とか来るのを延命してあげて、まあ、これだけで相手絶対きついですから。で、このタイミングとかにコウモリ。あ、コウモリ2倍になりました。いや、でも、まあまあまあ、ヤクワのコウモリ。ヘッポコクロウはマジで、もうクロウマジで下手なんだよな。言っちゃったら5がね、早い。いや、そうなんですよね。いや、でも、この11になったのは強いっすよね。すぐクロスボウにユニット出せるから。よしよしよし。で、相手はね、これ118は削んなきゃいけないので、このダクネにね、ファイボとかも落ちてるかもしれないし、ワンチャンスピー系もね、出したいと思うので。さあ、ウッドか？あっちにウッドやんのか？君は。ウッドやんなきゃいけないよな、君は。ってことは、こっちに今ぶっぱすると、ファイボもクローンもなくて、あ、そっちにウッド使ったら攻めでファイブ打たないといけない。でもそっちにね、ファイブ使ったらみたいなもう。パーティー。オッケー。いやー、いいっすね。ちょっとこう、トロ200、沼あった時とか、ちょっと気分転換したいなって時に、マジでゴレクのね、皆さん使ってみてください。本当にあの、沼ってたトロがね、回復する可能性もありますし、もっと沼る可能性もね、あるもののめちゃくちゃね、強いデッキですので使ってみてください。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。では、大塚ちゃんでした。またね。